堂々とここに座って言葉探してる。考えて書いてつまずいて消したら元通り。12時間経って並べたもんは紙くずだって君に伝えたくて。膨れてゆくだけ吐き出すこともできずに今僕の中にある言葉のかけら喉の奥都合となって突き刺さる。綺麗じゃなくたって少しずつ立っていいんだ。この僕は孤独者って聞かれても答えに困ってた。そんな僕にでも与えられたものがあるというなら迷い立ち止まった自分自身も信じてたいな。僕がいるこの場所は少し窮屈だけど表情でぬくもりあふれて、そして君の声がする。足元に投げ捨てた赤い板跡ももがいてる。自分も全部僕だから抱えてる思いをひたすらに叫ぶんだ。その雲が切れてゆく。今僕が紡いでく言葉のかけら一つずつ折り重なって